皆さんこんにちは、アスレチックトレーナーの三宅でございます。本日ご紹介するグッズは、肩甲骨を動かす、簡単に誰でも簡単に動かすグッズをご紹介したいと思います。肩甲骨の動きというのはですね、肩甲骨が上に上がるとかですね、下がる、そして開く、閉じる、そして回りながら上がる、回りながら下がるという、この6つの動作が複合して腕の動きは可能になります。ただ日常生活において動作の中でですね、肩甲骨を使わない動き、小手先だけで何でも片付けられてしまうということがありますので、肩甲骨を支える筋肉、もちろん肩のインナーマッスルから肩のアウターの筋肉までが使われないままにいます。そうするとどんなことが起きるかといいますと、例えば、僧帽筋とか肩甲挙筋、肩こりの原因になるような筋肉というのが硬くなります。硬くなった筋肉の中に毛細血管というのが入っていますから、硬くなった筋肉が血管をぐーっと圧迫しているような状況でもって 血行が悪くなり、血流が止まった状態になります。そこに疲労物質とか炎症物質が溜まることによって肩こりとか肩の疲労、慢性疲労まで来る場合があります。その筋肉を効率よく肩甲骨を動かすことによって、肩甲骨が伸び縮みすることによってのポンプ作用で、どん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 疲労物質と炎症物質が周りの組織に吸収されていくわけです。その分肩甲骨を動かす体操というのは、とても複雑でなかなか作業に取り掛かることができない、そんなところでもって、誰でも簡単にどこでも誰でもできるような運動が楽にできるグッズとして今回ご紹介しようと思いました。よろしくお願いいたします。はい、それでは基本的な動きを3つご紹介します。まず1つの運動なんですが、まず横方向に持ちまして頭の上へ持っていきます。できる限り肘は伸ばしながらゆっくりと時計あ後ろ回りの方向へ回します。1、2、3、4、5、そして前回りです。1、2、3、4、5、注意事項としましては、肘が伸ばした状況で手首は使わずに、なるべく耳の後ろへ肘が来るようにするようにやっていけると、肩甲骨の可動範囲いっぱいまで動かすことができます。それでは、基本的な動作2つ目の運動をご紹介します。まずこのグッズを横方向に持ちまして、腰の後ろで持ちます。この状況から前回り、そして後ろ回り、この時やはり注意してほしいのは、肘は曲げない、手首は使わない、これ基本的なものなので思ってほしいと思います。できれば体を使いながら腕の元、肩甲骨を意識しながら回すと、肩甲骨により一層効果の高い運動が実現されます。はい、それでは3つ目の運動に移ります。まず横方向に持ちまして、前習いの姿勢をとります。この姿勢からなるべく前の方へと、肩甲骨の元から遠くへ回していきます。肩甲骨がとっても開いております。今度は後ろ回りです。